ちょっと下がら。とりあえず殴らせろ。そこは適当に合わせて人間じゃねえよあんた。どこ行こうか。なんでここ。警察が調べて分かっている。うちの情報網をですが、どういうことだ。つまり何。今私がそのためだけに。ええ、ですがご心配なく、私はカムロ町から姿を消しはしません。堂島組がうちの動きに気づくまで。その割に小田は小田さんにもまだ伝えてないことで、え。訳あってまだ接触はできていません。ですがその人物をうちが抑え、殻の一粒を手に入れれば、堂島組は我々に土地を売ってほしいと頭を下げることになる。この土地の価値はそれだけの力を生むんです。無理な相談でしょうか。殻の一粒の持ち主はいつ抑えられるんだ。一日ください。あんたを今阿波野に売り渡す。あなたがそういう人なら明日連絡します。おい。おい。え？あ？あ？いや。おい。あ？そう。いや。いや。ん？
今月あおがいいじゃねえか。お前らどけ。お前らどけ。お前らどけ。ああそうだね。おい、待つよ。いやん
すみません思わなかった。持ってけ何なんだ。
おい、人集めてこい。街中逃げ場はねえ。おい、分かってんな、キリュウ。抵抗したって無駄だ。こっちは一人だ。そうまでして死にたかねえか。みっともねえ。裏切り者が身の程わきまえろや。30秒だな。了解。せい
30秒で来い。覚悟しろ。待たせて悪かったな。次はどうすん。かかってこい。
が仕向けたのか。お前に一ついいことを教えといてやる。極道ってのはな、ボクシングとは違え。喧嘩に負けた奴が敗者になるんじゃねえ。最後まで張り続けらんなかった奴が負けるんだよ。ああ、そうだろうが。極道の世界に KO はねえ。俺はな、キリ、指の一本や二本なくそうが、阿波野や渋沢に頭取られようが、そんなことは構えしねえんだ。命ある限り何度でも這い上がってやる。だからよ、てめえみたいな半端もんが一番許せねえんだよ。死ねやボケ！
大阪蒼天堀